様、おはようございます。キスジャガーです。2020年9月の8日火曜日6時26分、朝の6時26分、おはようございます。今回の動画は、ドライブの予習103番目、0103番、やっていきます。まあ、どこを題材に扱うかといいますと、本日は北近畿豊岡道引き返り往復やっていきたいと思います。よろしくお願いします。今現在走っているのは中国道の中国池田インターから入りまして、宝塚インターの手前あたりですね。また後で横川ジャンクションあたりからやりたいと思います。中国道横川ジャンクションから舞鶴若狭道に入って、春日インターまで行って、北近畿豊岡道の方に入っていきます。舞鶴道の部分はちょっと今回のメインテーマではございませんので、2倍速ぐらいでやるかと思います。北近畿豊岡道の往復に関しては等速でやります。ではまた後ほど。35キロポストあたりまで来ました。6時45分になりました。神戸三田インターの手前あたりですね。西向きに走っております。岡山、広島、山口方面向き。神戸三田インターを越えると赤松の、パーキングエリアございまして、その先3キロほどかな、3キロもないか。神戸三田越えてから3キロぐらいだったと思います。横川ジャンクションがあります。横川ジャンクションから舞鶴若狭道に入っていきます。本日の車両は大型トレーラー、394,318キロ今走っております。まあ、39万走ってるって言ってもまだ新車からね2年ぐらいしか経ってないんですよね。フル稼働してるんでね。間もなく神戸三田インターです。今日はちょっと動画久しぶりにやるんですけれども、いつもより口数少なめでやっていきたいと思います。はい、中国道神戸三田インター出口 36.8キロポスト、6時46分になりました。この先合流があります、注意してください。すぐに37キロポストを越えて、神戸三田インター入り口合流がございます。 37.1 から2あたりに合流します。制限速度80キロです。横川ジャンクションから舞鶴若狭道、横川ジャンクションから、春日インターまでですね。その区間は2倍速で編集してお伝えいたします。いつも全部速度変えずにやるんですけれども、今日はちょっと編集入れていきます。はい、看板が見えてきました。横川ジャンクションまで2.5キロ。赤松のパーキングエリア 400m 先と書いてございます。まあ、パーキングエリアなんでガソリンスタンドはないんですけれども、敷地かなり広いんで、大型トラックとか普通乗用車とかかなりご利用される方多いと思います。コンビニも24時間、デイリー山崎が焼きたてパンやってるんでね、もしよかったらご利用ください。赤松のパーキングエリアです。 38.7キロポストあたり入り口ございました。6時48分。でこれ左見てもらっても、大型トラックも止めるとこないから、もう通算中に止まってるぞ。この先、合流があります。注意してください。はい、三木市に入りました。39.1キロポスト、1キロ、2キロ、
39.3 キロポストあたりで合流します。はい、非常にきつい下り坂、4.5% の下り坂、これを下っていくとあと 500m ほどで横川ジャンクション、広島方面が右側2車線、右と真ん中、舞鶴若狭道に行く車は一番左に行ってください。この一番左車線は、このジャンクション横川ジャンクションを過ぎるとなくなって中国道は2車線の道路に変わります。はい、私の動画も速度切り替えますのでここで一旦切り替えます。この先合流があります、注意してください。 40.1 キロポストで横川ジャンクション入りました。会津若狭道の0キロポイントです。新しいルートでご案内します。この部分は2倍速でお伝えしております。この先合流があります、注意してください。ここからですね、制限速度80キロ 0.1 キロポスト合流ご注意ください。西インター出口 4.3 キロポスト6時53分、この先合流があります、注意してください。サンダー西インター入り口 4.6 キロポストですね。
式サービスエリアまで15キロほどです。西木サービスエリアが25キロコストあたりであって36キロコストあたりに円滑がいったということになりますね。笹山インター出口22.2キロコストですね。78分。
この時合流があります。注意してください。阪南笹山インター入り口合流 22.7 キロポスト78口山まで31キロが書いてございます。サービスエリアまで2キロ、このサービスエリアを過ぎますと前原方面は157キロほどガソリンスタンドございません。ご注意ください。 23.6 キロポストで春日インター13キロ、内山30キロ、舞鶴66キロです。パーキングエリアまで22キロと書いてございます。丹波第一トンネル2361メーター、3キロほどで春日インターです。
35.4 キロポスト7時19分現在舞鶴若狭自動車道舞鶴敦賀方面に向かって走っております。中国道の横川ジャンクションから 35.8 キロ来ました。 35.9 キロポスト、36キロポスト、36.2 キロポストあたりですね。春日インター出口です。してないんで、終点まで行っても数字途中で終わってしまうんですが、あと60キロほど行くと豊岡市街地の方に降りていけます。70キロポスト7時22分です。この北近畿豊岡道は一車線区間かなり多いので、氷上5キロ、青垣が16キロ、朝子が37キロです、はい、追い越し禁止となっております。どうでしょうね、以前はかなり煽り倒される道路でちょっとね、守って走っておったんではものすごく煽られる道路っていうイメージがあるんですけれども、はい、69キロポスト、本年2020年の6月かな、煽り運転厳罰化ということで、煽り運転捕まってしまうと一発で25点、ね、免許取り消しみたいなことになってしまいます。罰金も50万から100万みたいなことで、まあ、場合によっては懲役もあるっていうことで、まあ煽り運転を原因とした事故なんか起こすと、もう懲役コースになってまいりますね。非常に取り締まられることはあんまりないかもしれませんが、捕まってしまうとそのような厳罰になっております。くださいというか、煽り運転はやめましょう。そのように法律が変わりましたので、この道路を走っていても煽られることが減るのかなどうかなというのは今日はちょっと見ていきたいと思います。
速度を抑えにかかってるんですけども、ですけどな、制限速度70キロ、 66.6キロポストです。木上インターまで、2キロ、は、で出口の手前にあのパーキングエリアがございます。パーキングエリアを利用されても本線に戻ることも出口出ることもどっちもできるんでご利用ください。66キロポスト超えました。車線がなくなるんですよ。こうやって矢印が出てきて、ね、もうちょっとしたら秒が打っちゃったりするんですけれども、追い越さないと追い抜かないと気が済まない車がいっぱいいて、もうこの狭くなって、もうこのギリギリでもあの無理やり割り込んでくるっていう車かなりいるかと思います。もう1車線しかないのでもっと手前からなんですけれども、加古川渡ります。62.6キロポストあたりですね。山東21キロ、朝子32キロです。 62.2キロポスト。
対車線かなり車多いですね。豊岡方面から笹山、内山方面に向かって車でしょうね。この右手ずっとあの木が植わってるの、あれ全部桜なんで、春通るとものすごく綺麗なんですけど、昨日おとついあたりですね、台風10号、非常に強い台風が熊本、長崎のあたり通過して、今朝鮮半島の方に行ったのかな。台風が通り過ぎたばっかりなので、はい、60キロポスト、7時30分ちょうどです。まあ、台風明けっていうことで、道路に 何がしかの影響があるかもしれません。木が倒れていたりとか何かあるかもしれないので、まあ、そういうあの異常気象みたいなことで あった次の日とかは走るときご注意ください。北近畿豊岡道国道483号線豊岡の方に向かってどんどん数字が減っていきます。59キロポスト、7時31分、川を挟んで、木がずっとずらっと植わってるんですけれども、あれ全部あの桜の木です。左側、進行方向向かって左側はあのそういったことないんですけども、この右側ですよね、川を挟んで川沿いにまだずっと桜の木が続いておりますね。で 2.5 キロ、青垣出口を過ぎると、遠坂トンネルが有料になっております。この北近畿豊岡道はもう山の中ずっと抜ける道路なので、もうトンネルだらけです。トンネル連続5つか6つかあったりします。青垣の道
道の駅ではなくて、あの この道路上にパーキングエリアみたいにして、あの道の駅、田島のまほろばやったかな、まあ、そういうのがこの道路上にあるんで、そちらの方をいつも使っております。およそ300メートル先、有料道路入り口です。54.5 キロポスト青垣出口、7時35分この先合流があります。注意してください。3.9 キロポスト7時36分青垣インター入り口合流がございました。通り過ぎてすぐに、また右車線がなくなって対面通行に切り替わります。
下っているようです。そしてまたすぐに49キロポストを越えますと上るようです。49キロポスト7時40分になりました。
ださいということで、あの説教臭いことを言おうかなと思ってたら、結構後ろの車車間距離空いてて、もちょっとミラーに映らないぐらい今車間距離開いております。はい、朝5時に入りました。 42.9 キロポストでトンネルを出ました。料金所まで 400m、 ここからね料金所まで 6%、 かなり強い下り坂です。これご注意ください。冬場通るとね、あの雪積もってたりしますんでね、ご注意ください。雪積もってなくてこのドライでもね、この 6% の下り坂かなり危ないかと思います。7時46分です。まもなく左方向有料道路出口です。引き続きかなり強い下り坂になっております。譲り車線あまり入りたくないんですよね。元に戻るときにね、あの横に並ばれてしまって入れないということにもなるので、抜くんだったらスムーズに抜いてほしいなと思ってるんですけども。はい、41.4 キロポスト、7時46分、山頭出口。およそ300メートル先、右方向です。まもなく右方向です。山頭は入り口もありますね。山頭インター入り口が、41キロを超えて、41.8 キロポストあたりで、山頭インター合流がございます。7時47分。速度70キロです。
ロポスト7時50分です。和田山インターまで1キロ。和田山インターは、万丹道、姫路方面に行く道路ですね。万丹道に行くこともできるし、まあ、出口出られますと国道は何番やったかな、312かな、およそ700メートル、まあ、312号線、左方向です。1キロ2キロ2キロぐらいあるかな。行くと北向きに行くと9号線が、国道9号線が走ってます。はい、36キロポスト7時51分。およそ300メートル先、斜め左方向です。まもなく斜め左方向です。和田山インター出口、国道312号線、また国道9号線ご利用ください。7時51分、およそ300メートル先、斜め左方向です。読み忘れたんですが、新しいルートでご案内します。しばらくないですね、キロポストの表示がね。 35.1 キロ、35キロポスト和田山インターからの合流、34.9 キロポストあたりで合流がございます。7時52分、
2ヶ月ぐらい前に法律がちょっと変わったんですよね。そうですね。31キロポスト。ここから追い越し車線あります。ただいまの気温28度。北近畿豊岡道は国道番号483号線。絞り込んでるところで無理やり向きには来なかったんですけれども、後ろ2トン車みたいな、2トン車じゃない1トン車ぐらいかな、ちっちゃいトラックが結構車間距離詰めてきてますね。石和トンネル1470m、石和トンネルで思い出したけど、石破茂さんね、今大臣に総裁選立候補されてますけどね、菅官房長官が、安倍総理が緊急で辞任された後を継いで総理大臣になるっていうことで、今そんなふうに言われてますけど、もう決まったんかな。我々国民が直接投票して決めれるわけじゃなくて、自民党の中の話なので、決まったか決まってないのか、まだ大きなニュースバーンとね、新しい総理大臣が誕生したらニュースになると思うんで、まだ決まってないと思うんですけどね。28キロポスト矢部インターまで 2.3 キロ、旗トンネル 1810m です。こうして長いトンネルが続きます。
新しいルートでご案内します。ヤクユッター降りた道路が県道6号ですね。はい、八日トンネル 2990m。現在はそこが終点となってますが、まだ先を作っております。戸賀山トンネル 1420m、 早く先までズドンと開通してほしいですけどね。城崎温泉の方に行ったりとか、まあ豊岡の市街地にもうちょっと近いところでね、つながってくれるとありがたいなと思います。今年中にできるんかな、どうかな、まあ、早く使えるようになってほしいですけどね。まあ、開通するのも楽しみなんですが、この道路結構交通量多いので、やっぱり初めから2車線で道路作ってほしいですけどね。この辺りは新しくできた区間なので、まあ、トンネル自体ちょっと幅が広くなったりとか圧迫感が全然ないですよね。さっきの遠坂トンネルなんかと比べても。気温27度、
北にトンネル 2km 豊岡道を今豊岡方面に向かって走っております。終点まで行きますけれどもね、終点インター出口降りましたらそこで動画切らせていただきます。また帰り道つなぐかと思います。つながないかもしれないですけどね、ちょっとかなり長い動画になるかと思うんで、つなぐかつながないかはちょっと判断しますけれども、まあ、もしよろしかったらチャンネル登録よろしくお願いします。まあ私のチャンネルはドライブの予習のコンテンツ、これがメインコンテンツではありますけれども、政治のお話をしたりとか、ね、プレイステーション4とかテレビゲームのプレイ動画をアップロードしたりとか、結構いろんなことやってますので、ドライブの予習ばっかりが動画が上がってくるというわけではございません。ですが、まあ、もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。本日現在170名ぐらいかな、チャンネル登録いただいているの。16.2km ポスト豊岡まで、17km、 日高神奈部高原インターまで4km です。 16km ポスト、これ 12km ポストあたりで日高神奈部高原インターになるかと思います。つまりその先 12km 進んだところ、それが 0km ポイントになるわけですが、まだその 0km ポイントのところは開通してないんですよね。今現在工事中かと思います。新しいのが できるのが楽しみです。成形トンネル 183m、 気温 26°C、 かなり山の中なんで気温どんどん下がってまいります。15km ポスト8時9分、北近畿豊岡道あと 3km ぐらいですかね。今現在の終点日高神奈部高原インター、その辺りまであと3分ほどです。朝倉宿並トンネル 560m。 豊岡市に入りました。日高神奈部高原インターまで 2km、 新太トンネル 1469m、 このトンネルを出て 500m ほどで、日高神奈部インター出口となります。
田辺高原インターの出口まで1キロです。前半戦の動画もう間もなくあと1分ほどで終わりにします。前方に新しくトンネルが、できつつありますね。トンネルの入り口だけ見えております。しかし、今現在終点ということで日高神奈川高原までです。右側に、ね、工事してるの見えるでしょう。およそ300メートル先右方向です。312号線には、直接出るのか、はい、312号線ですね。まもなく右方向です。312じゃないな、482か。先ほど走ってた北近畿豊岡道が483号線、この目の前、この信号待ちしているこの道路が482号線。右に曲がって1キロぐらい、1キロも行かないかな、ちょろっと行きますと312号線に出ます。一応看板読み上げておきましょうか。湯村温泉まで左に曲がると湯村温泉まで37キロ、神鍋高原まで11キロ、霞海岸右の方に曲がりますと霞海岸37キロ、竹野海岸30キロ、城崎温泉22キロ、豊岡市街11キロと書いてございます。はい、では前半戦終わります。